さて、これでやっと一人か。改まると寂しいものだな。ハイドか。いいやつだったな。口は悪い。デリカシーもない。そういう点は最低だったが。しかしあいつ、最後に気になることを言っていたな。誰かに見られている気配か。まさか虚無に見入られているのか。権限に満ちたうまそうな餌だと認識されている。危ないな。一応助けられた借りもあることだ。放っておくのも不義理というものか。場所はここらで。あの学生服を調べれば大体わかるか。よし、明日から少しあいつの周りを調べてみよう。この町に起きていることが少しでもわかるかもしれない。焦る必要はない。まずは周辺の調査から固めていく。あれを助けるのはあくまでついでなのだからな。さて、それじゃあ今日も行くとするか。そのついでをしにな。調査の休憩を兼ね、30分ほどこうして待つだけなのだから、そんなに大変だということもないのだが。まるで私の方から会いに来ているようじゃないか。そう思われるのは尺だからな。確かに何か人為的な痕跡を感じるのだが、この段階では何とも言えないな。ハイドは帰宅時間が相当遅いのか、それとも逆に相当早いのか。
ハイドだ。学校から出てくるぞ。隣のあの女は誰なんだ？不釣り合いというか、なんというか、優等生に絡む素行の悪い学生、奇妙な組み合わせだな。案外ハイドは学校では優等生なのかもしれないしな。まあ可能性は低いと思うが、よく見るとあの女の制服、他のものと異なっている。なるほど、ハイドが転校生に世話を焼いているということか。そう考えるのが自然であろう。しかしあの女は一体何者なんだ？無駄のない足運び、安定した重心の移動、何か訓練、武道の心得でもあるものか。ハイドを襲おうという資格、何のためにだ？あいつは無力なただの学生、そんなことをしてもメリットがない。仕草や表情から敵意は感じられない。むしろ好意的だろう。これでは仲のいい二人を盗み見ているだけではないか。習い事で武術をたしなみ、それに長けていても不思議ではない。今はそう思うしかないか。気にしないでおこう。なんだか嬉しそうだな、あの照れ方、浮かれ方。私といた時と随分態度が違わないか。あいつ、ああいうタイプが好みなのか。ま、どうでもいいことだな。余計な詮索でしかない。私ももう少し大きく成長すればな。さっきの女に並ぶくらいの身長は欲しいものだ。これでここがあいつの学校であることは確定した。それさえ分かればこれ以上後を追う必要もないだろう。引き続き周辺の調査でもしておこうか。なんだ、変だな。さっきの食い散らかしのような権限は、これを隠すためのものか。一つ二つなら自然にできたほころびとも思えるが、この数、それにこの一定すぎる感覚、まるで手にした槍を突き立てて歩きでもしたようだ。誰が何を意図し行っているものだというのだ、これは。
こうなるとハイドの身が心配になってくるな。帰ろうと思ったが予定変更だ。ハイドのやつ、どっちに行ったんだ？こんなに必死に探そうとも、毎日通う学校だ。今日一日だけ私が守ってやっても意味などないんだ。繰り返すだけだから、なんてな。そんな理由で諦められれば、気が楽なのにな。しかし、ハイドメ、本当にどこへ行ったんだ。こんな時に急いで歩かずともよかろうに。裏通り、脇の小道へ入っていったのか。こうなったらもう、大声を出して呼ぶべきか。こっちの方はまずそうだな。そういえばあいつ、虚無に見入られているとか口にしていた。だとすれば、権限の濃い方へ誘われたと考えるべきか。ハイド、無事でいろよ。Thank you.
この辺りか。なんだよこれ、冗談だろ。虚ろの夜とか人を食う影とか、これのことなのか。なんだ、意外に可愛いところもあるじゃないか、などとふざけている場合ではないな。こうなったらもう躊躇もしていられない。すぐに飛び入って助けるしかないのだが。くそ、こんなとこで動けよ、俺の体。あいつになら姿を見られたところで大丈夫だろうが、万が一ということも考えられるからな。冷たいようだが、助けるのなら命を落とすギリギリだ。気を失ったところで全てを終わらせるというのが望ましい。ほう、あいつ意外と根性はあるようだな。この拳で殴り倒すことを考えればな。都市空間から権限の刃を現出させるなど、相当な才能を要するもの。私には到底無理なことだ。もう一匹だと？やれやれ、さすがに見ているのはここでおしまいのようだな。
間に合えよ。餌に食いつこうという直線的な動き、どこへ向かいどう動くのか丸分かりで楽だな。てぇギリギリのところで間に合わなかったか。だが、もう一匹の方か。避けるのは期待できなかろうが、なんだ権限。検出させた武器だとでも言うのか。才能か偶然かはわからないが、大したものだ。こいつ、何かを成し遂げるために生まれた器なのかもな。よく頑張ったものだよ、お前は。これでひとまずは安心といったところか。
先ほどの赤い輝き、こいつも間違いなくイグジスの力に目覚めている。さてどうしたものか、面倒になってきたものだな。目を覚ましたら事情くらいは説明してやらないとな。しかしこいつには困ったものだ。虚無に見初められたとはいえ、のこのことこんなところにまで来るとは。まったく、どこを見て歩いてるんだお前は。重いな。おい、しっかりしないか。目を覚ませ。助けてくれるのか。誰なんだ。私が誰であるか、か、難しいことを聞くものだな。リンネだよな。ああ、訳はここを離れてから話そう。まだどこかにさっきの仲間が潜んでいるかもしれない。下手をすればまた襲われる。一体何者なんだ。私が何者か、よほど気になるのか。英語を生き、虚無を狩るだけの傀儡のみ。この場で聞かれても返答に困るというものだな。リンネ、先ほど現出させた光る武器といい、やはりこいつは選ばれたもの。権限の力に適性あるものだ。また隠し事かよ。帰ったら聞かせろよな、全部。なんだ、まだ喋れたのか。ならちょうどいい。お前はいつまでそうしているんだ。生きて帰りたければ立ち上がれ。立つ気がないなら置いていくぞ。ふざけるんじゃねえ。こんなところで。立てるだけ立派だよ。行くぞ。
さて、アイド。あとはお前の家へ帰ればいいのか？だよ、リンネ。お前、飯でも食いに来る気なのか？まあ、それもいいかもしれないな。以前のおやつ程度では、まだまだ許していないからな。こんな野郎、この状態で無茶言いやがるな。ハイド、もしかするとお前が、いや、そんなバカなはずはない。